四国といえば外せない大自然の絶景に圧倒されました。プロボックスカスタム専門店ファミリアです。徳島県にある大迫力の絶景鳴門の渦潮、実は世界最大級のスケールで直径は最大30メートルになることも。発生の秘密は鳴門海峡を流れる潮の満ち引き。渦を見るベストタイムは1日2回の満潮と干潮。事前に潮見表をチェックしてから行くのがおすすめです。全長1629メートルの巨大な吊り橋の中から渦潮を一望できる渦の道は圧巻で、しかも鳴門大橋までの道も絶景で、トイボックスで海沿いを走る時間も最高の瞬間です。海のパワーを全身で感じられる鳴門の渦潮、自然が作り出す奇跡の絶景、ぜひ体感してみてください。